はい、こんにちは。日本改革党豊島区議会議員楠田良治でございます。山根様、 MK 様、モモティ様、人生に乾杯様、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただいている方もいらっしゃいですね、誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動を指揮させていただきたいと思います。ありがとうございました。3月20日14時から16時池袋西口で北朝鮮による拉致被害者救う会署名活動を行います。お手伝いくださる方大募集であります。3月27日日曜日、13時30分東池袋中央公園集合で NHK スクランブルデモを開催いたします。よかったらご参加ください、というかぜひご参加ください。今日ですね、警視庁に、行ってまいりまして、正式にデモ申請、してまいりました。デモ申って言うんですけれども、それでですね、正式に決まったんで大々的に告知開始いたしております。こんなようなチラシも作りました。1ヶ月も前からはですね、申請できないっていうのは、まあ、急な道路工事とかが入っちゃうかもしんねえし、まあ、10日ぐらい前だったらばそういう工事もねえだろうという判断だと思います。コースも前と同じなんでスムーズに申請できました。今日は、信用って大事だな。申請する人によってはですね、お前はもうデモやっちゃダメみたいな、お前がやるデモはトラブルばっかでなんていうこともあるんじゃないか。今回も事故なくトラブルなく無事完遂したいものです。スクランブル化イコールNHK 崩壊です。売上が半分以下になりますから、崩壊不可避ですね。沿道のテレビ大好き、NHK 大好きっていう一般人もいらっしゃいますんで、そういう方にね、反発されないように、NHK 解体っていうのは、デモはやめてですね、まあ、スクランブル。スクランブルだったら、全員に公平ですもんね。受信料がいくらであろうとも納得して見たい、払いたい、払ってもいいっていう人だけが契約するんですから。集金人も夜中にね、夜中の1時ぐらい来たっていうとんでもないやつもいまして、そういうやつもいなくなりますしね。世界各国の国旗と旭日旗ご遠慮ください。旭日旗あるとですね、沿道の方がなんだ右翼デモかっつって、それ以上聞き耳持たなくなっちゃいますんでね。今のご時世だとですね、国旗を許可すとですね、ロシア旗だのですね、ウクライナ旗だの掲げられても非常に困るんで、デモの趣旨と関係ないんで、で公平を期すために日の丸もご遠慮ください。まあ、日の丸はバタバタはためいてますと、また沿道の人が右翼デモかっつって聞く耳持たなくなっちゃいますんでね。我々が消滅した後もですね、 NHK が元気いっぱいで、集金人が夜中に何回も来て、日本企業の製品は絶対取り上げないのに、ファーウェイだのサムスンだののスマホはニュースと称して喜んで宣伝してたら、子孫にですね、当時のおっさんどもは何やってたんで、罵られますよね。そうならないためにも何かやらないといけないですよね。デモにご参加ください。N 国の立花はですね、スクランブルは当面不可能って言ってましたけど、私はそうは思いません。人すっげえバカなんで、言ってることを全部間違いだと思っていいと思います。有権者の半分がですね、 NHK はスクランブルした方がいいよなって思えばいいんですから、やりようはいろいろありますよ。まあ、デモもその一つですからね。NHK には何度もですね、小林っていうやつ窓口にですね、こういうデモあっからね、取材に来いよなって言ってあります。ですけれども、来ないですね、多分。ネット聴取許さないでも、NHK ネット聴取許さないでも、両方とも300人、ぐらいの方が、ご参加いただいたんですけれども、2回とも来にがったもんね。NHK は愚か、民放、テレビ局、全部来にがった。もちろん報道も1秒たりともニュースになりませんでした。27日のスクランブルデモにぜひご参加くださってですね、歴史の証人になってください。
このデモに俺も参加したけど、テレビ局のやつら一つも来ねがったわってネットのあちこちに書き込んでください。証人になって、あの時のおっさんらは何やってたんだよって言われないためにもよろしくお願いいたします。70年もかかって一語一句変えらんねえのかよ、憲法、自民党は何やってんだよみたいなことを我々が言われないようにですか。愛子内親王殿下ご成人、初の記者会見なされました。那須の別荘での縁側のソファーで朝まで寝てしまった。なんと小さい頃から人見知りを克服したいだそうであります。朝まで寝て誰も起こしてくれなかったんか。内親王殿下を、これ那須御用邸って皇族オンリーでお付きの人は入っちゃいけないのかもしれないですね。起こすよね、普通風邪ひきますよとかさ。声が大好評でありました。なんか和み系癒し系だそうであります。すごい癒されると評判になっておりました。お綺麗に なられました。非常にお綺麗になられました。あとスタイルがすごくいいです。足スラッと長くてですね、こっそりしてですね、顔ちっちゃくて八頭身九頭身、めちゃくちゃ陛下に似ておられます。まあお父様の陛下に似ておられます。これ皇后陛下も特徴あるこうバリッとパーツがでかいお顔なされてるんですけど、まあメリハリ効いた、まあまあ目大きくて、そのお母様には、残念ながらあんまり似ておられない。まあ口元とか似てられるのかもしれないですけど、やっぱ2700年続くね皇室の血っていうのが強いんだな。これ犬でもですね、コーギーの血がすごく強くてですね、シェパードと雑種になろうがハスキーになろうが、あといかなる犬の種類と、雑種になろうがその子供全部コーギーの体型になってしまうというですね、恐ろしいですね、血の強さを持っておるんですけれども、まあコーギーの血と皇室の血比べるのも失礼な話なんですけど、まあ強えんだな、血が強えんだななんて思います。現在ですね、日本は超個体であるっていうですね、私が書いた作品ですね、プロに依頼し漫画家中であります。こうご期待ください。売り出し、70ページぐらいになる予定、漫画でですけどね。漫画家依頼してから気がつきましたが、この作品って灰乗りとか戸籍乗っ取りなりすましの日本人や日本人でございって顔で活動している外国人、実は外国人が発狂不可避の内容だな。これ読んだら発狂するよな。なんせそいつらはですね、日本は超個体であるの超個体の一部じゃねえんだもん、ねえんだもんね。まあハブにされてるっていうかね。解説者として私も出てくるんですけれども、プロに美化をお願いしておきました。かっこよく書いてください。言っときました。美しすぎて、怒られるかもしれない、誰だよこれなんて罵られるかもしれません。ロシア軍兵糧不足で進軍停止中、これ英国の、分析なんですけれども、自給自足せよ、現地で略奪推奨、末期状態ですね。侵略が開始されてから注文したですね、ロシア軍のレーション、これ軍用携帯食料、がですね日本に無事届いたって報告がありました。もう戦争始まってたんで心配したんですけど、予定より早かったです。報告がありました。こちらがロシア軍の、24時間戦闘糧食っていうやつだそうであります。ネットの反応です。軍の幹部が正規品を横流ししてね。ああなるほど、それで前線の分がないのか。それニコラス・ケイジの映画で見たやつ、書類上はあることになってるんやろな。十分ありえる。
食料だけじゃなくて武器とかも怪しい。武器の横流しして書類上はあることになってるんですけど、で何年かしたら使用期限が切れて廃棄したことにすれば万々歳ですわね。末期の銀河帝国みたいになってきたな。結構昔からあるロシアあるあるネタやな。今すぐ政府は億単位で注文しろ。これ日本政府が売ってるやつバカスカバカスカ買い込んでですね、そうすると前線に行く分がますますなくなると。日本と日本人にとってはロシアのこの一方的な侵略失敗した方が国益なんですから、これまんまと成功されちゃうとですね、中国もですね、ならばわしもつってですね、台湾と沖縄攻めていくかもしれないですからね。ロシア軍も通販で買えば、通販だったら届くんだって。まあ、これ皮肉ですけどね。羽柴秀吉のですね、鳥取城攻め、三木城攻めを思い出しますね。秀吉ですね、城を包囲する前にですね、城下の米を高値で買い占め、2倍だろうが3倍だろうが買って買って買いまくったそうであります。兵糧として蓄えておいた米をですね、売る者も現れる始末と。まあこれ城方の人間ですけどね。侵略開始から20日でですね、自給自足せよっつって略奪推奨命令が出ました。陸続きの隣国なのにもう兵站が破綻してんの不自然やなと不思議がられておりましたけれども、まあ幹部がですね、書類上あるはずの食料を売っててですね、小遣い稼ぎしてるやつがいたと。そんで前線に食料がない。まあ全く辻褄合いますね。全くおかしくないですね。ロシアは超固体じゃないですからね。もう国に対する忠誠とか、その日本人同士の連帯が日本人はあるですけれども、まあそれがゆえに無人野菜販売所とかも成立するんですけれども、まあまあ日本以外じゃあんなのは成り立てぬって、言われてますよね。共産圏や後進国は賄賂万能です。超個体じゃねえから、まあ超個体なのが日本しかないですし、選挙もインチキだし、まあ正直者がバカ見て当然の世の中ですよ。したらもらえる時に賄賂もらわねえば損だぐらいに思ってるかもしれないですね。自民党安保調査会開催されました。核共有について、核を配備した基地が攻撃対象になる恐れが高い。核共有は日本には馴染まないなんつう意見が出てですね、議論の当面の見送りを決定したそうであります。核共有推進派の安倍元総理や高市政調会長など党内の意見まとまらずが鮮明になったと。産経新聞、ネットの反応です。馴染まないって判断を勝手にすんな。馴染む馴染まないってどういう根拠や事実に基づいて言ってんの。やってる感の極み。核持ちの危険な国が3つも近くにあるんだから持ってないと不安。これロ中北でしょうか。馴染む馴染まないの話ではない。国を守る気があんのか。単独保有に決まってらーい。核共有なんかしねえわ。日本だけでもずんだ、いう話ですか。何もしないで馴染まないとか何言ってんの。議論も禁止って意味不明、いう話がありました。これのですね、核を配備した基地が攻撃対象になる恐れが高いって、何、ここは核ミサイルの基地ですって堂々とバラすとか、あれ潜水艦から撃たねえの。アメリカの核共有ってアメリカの核を借りるってことですから、渦の潜水艦じゃね。この議論間違ってねえが、気がするんですけど、これが自民の国会議員の限界でしょうか。無知猛米っちゅうの。棟梁に
等の考慮に考えた会見をですね、70年も一語一句、一つのあいうえお一単語も変えられない自民党、まあ変えられない理由はこういうところでしょうね。まあ無知、ことなかれ、めんどくさい、働きたくない、つーですね。馴染む馴染まない、前例がない、モニターがないって、平和国の大事って何をのんきなこと言ってんだ。安保調査会って名前は返事をしろ、何にも調査してねえし、何にも分かってねえからね。まったくね、自民もね、岸田政権になってからますますダメになったような気がするんですけどね、本当に。じゃあデモをよろしくご参加ください。デトックスジャパン。